部そこ入ったらまた口虫だらけになるっていう。だけで今ジャンバーは買ってズボンってちょっと取り切れてない。雪降ってるの見えますか？最初の瞬間、覚えた瞬間。あ、ほんまや、ほんまや、ほんまや。一瞬見えましたね。もう一回、もう一回、もう一回。下で打つ？あ、どっちでも。青い青い。一瞬青い。一瞬青い。でも、高知の上と比べたらそんなに変われへん。お、見事。炎上がってんねんで。行くで、行くで、行くで。めっちゃ煙つかないの。そうやね。1週間ぐらい家の中が煙臭い。映った？映ったんかどうかは分からんけど、もうワンテイク。あ、はるちゃん画面見とって。テあ、はい。イク2。燃えとった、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 手燃えとった。おもろいおもろい。はるちゃんやって。いや、怖いし、怖いし、どんくさいから、私。自慢じゃないけど。あれ？火遊びしてるで、誰か。焚き火って火遊びや。おもろいおもろい。やすさんもやろうよ、おもろいよ。今日の肉はちなみに丹波地鶏。お、すごい。地元で買ってるの丹波地鶏。いただきます。いただいてください。足で。斬新。大丈夫じゃないよ。大丈夫、大丈夫。土ついたとこ全部取ってあげる。あ、取ってくれるって。食べれない。食べれない。お坊ちゃんやから食べられへん。寒すぎて画面。ああ、やっぱり冷たいからね。また雪取ってきてる。ほら。やりやがったな、君。吹いてやがれ。寒すぎてカメラが起動しません。もう大丈夫でしょうか。あ、でも光ってるで。それがすぐ火落ちたら。オフになっちゃう。めっちゃ暑いのにここ。あ、これは高めて。映しよった。映しよった。やりやがったな。覚えてやがれ。やりやがったな。大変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 。なだれが起こった。なだれが。大変だ。カメラどう？今度は動いてます。動いた。
出てやれる。あ、消化。イエーイ。